先発隊行こうなんだ買ったのお、こんにちは。非正規職になったマキさん。いや、ちょっとだけ出てこないんだろ。とにかく2042ポータルトレーラーをおてすぐにアルティメイトにしてオープンベータをしてるんですが、話は長すぎるよ。トレーラーを上手に引き抜いて期待値を高く上げてしまったか中にベータ体験でスウェーデンにあるダイス本社が燃えるかどうかゲームをしてから決めようとするのにどうやって言葉が短くなりますか。ちょっと略して言えて、はい。短すぎるでも、言葉が長くても短くても重要なのはですね、今バトルフィールド2042オープンベータをしてるのにそれが気になるのだー。ーということです。そうかなそうかなって、すごく反応が生ぬるいんだけど、まあ私も正直 ししすすすぎて気がが抜抜けけたたりりももるんんでで出たから久しぶりに実況感でも抜くないといけませんよそういえば、最近、実況がアップされないんだな。実況に対する情報離れたんでしょう。またやろうとするけど、面倒なジレンマなんです。いや、それよりこれ、装填時間がなんでこんなに長いのそれでも、今また実況しているのを見たらよくないですか確かに。会いそうにはないけど。ただ打ってみるんです。なんだなんでやってるのゲポロク。認めます。それより、マップがすごく大きくなった感じですね。128人なのに64人してるみたいです。128人だと、全ての拠点で10人くらい出てきて大騒ぎになると思ったの そうだね、マップがすごく大きくなった。ジャンプはバトルフィールド特有の感じですけどね、スライディングをコールオフの感じで入れたようです。何か奇妙だね。そうだ、奇妙って言ったら思い出したんだけど、最近著書を最初から見たんですよ。これをどうして今見たのかと思いました。まさか、そのせいで実況しなかったのか。理由の一つは合ってますよ。理由がどれだけ多いのか。ちょっと武器を借りよう。AK24 レベル上げずに使ってしまう。とにかくゲームをしたら、理由は10回は超えるとそうです。答えがないな。しかも、たまに出るのも5分以上なくて、そうやって私たちのチャンネルは没落した。私がいないからで間違い。 23発はゲームの話に戻ってモティングは気に入りましたこれからモティングが追加されるのは楽しみです暗記解基地こんな機械好きなやつやぼったい感じなので私は好きですむしろホログラム型なんか使えないんですよそういえば競争が2つだって多分走る状態でもう1回押せばいいと思うんだけどちょっと待ってこれもコールオフじゃん移動はコールオフガンプレイはバトルフィールド V スペシャリスト能力は APEX いやガンプレイは V でもない全部混ぜた安全パンなのに曖昧だね雰囲気は既存のバトルフィールドと似ているようで違って満足ですがこのま,ま までは4が現役に復帰しそうですまだ現役なのが、ええ、復帰ではなく再生事業なのかレッカーを離してくれおおパンク考えてみたら無反動砲全部落ちたねいけろなんよりそっぱ後の上げてく羽根やられた汚い小林連中マップが本当に広くはなったんですが <laughs> なんだお前ガタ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 。なんだピンクモンライトな<え>たくさん打たないと死なないよデータだからサイバー選択がないからじゃないかなうん うん、万そうタハックも開いたと聞きましたがもう開かなかったら寂しいじゃん正直あの子たちがハック帽子を持ってきても開けるのは今になって伝統だから、まあ、そうよあれまさか射殺支援の表示かたくお笑いだそれでも UI は未来の感じがすごく出ますね私の弾薬がないことを一目で知らせてくれるねそれでピストルで戦います向きを拾ったらダメなの考えてみたらそうだね走らないで殺せば解決するだろうこれが正しいいや射殺支援表示はどうしたんだよ私は気に入ったんだけど見ていると親しくなるでしょうね <laughs> なんでこれは探検者なんだろう見た目は自動で出ていきそうだけど93ラウンドを一緒に使 えばいいんじゃないバックやコンパあー,ー,ーピントおかしいんだね。装備も余裕があれば投下できると思うけど、ケンバロボットも投下できるの電車もいいですがダメですか。なんだそんなワールドインコンフリクトみたいな攻守万能主義はあの街はパラシュートだけで電車を飛ばしているのに、ここは逆推進ロケットまで搭載してさらにもっとーらしい。じゃあケンバ電電源を見てみましょうか話さないでおこう a i ドローンボット潜入とともに、みたいだからやめてください。そういえばロケットも飛んでいくそうだよ。おちょうど飛んで行ったみたいです。おう、倍率で見 これを見てスペース X に投資しましたどうして逆に発射前にダメージを受けると爆発しかぶかは倒うそんな中に本当をよく飛んでいくね何かスペシャリストがいくつあっても1つだけ書くことになりますね補助装備が強要に変わったからよくあるスペシャリストだけ使うのか代わりに補助装備は1つだけ使えるようになるから注意しないとねお前はすでに探知されているんだよこの距離から拳の方が早いトラらラドララらやちょっと渡れ、えー、るこの手にかるこの方が早いんだ そもそも白兵戦では弾薬がより多い方が勝ちです。そして拳がもっと速いというように、血に富みの道を行った方が早いという意味かもしれないじゃないですか。とにかく、システムの話に戻って、読んで公平を持って、装備から降りてロケットを撃ちながら修理するのが、見た目には良くなかったようです。まず本作で装備はうんちということで。何かあればパーツが切れて、対応もできない缶オケだよ。強盗が射出されるし、もう行えろ。あっちうわ装備をしてたお前も死なないと。装備は私が爆破させたけどね。クラップリングフック、この雰囲気だけは確かです。性能も良さそうだけど、補助装備 2つ持たなくてもいいです器セットだったんですが榴弾は武器ボディングに行って、しょは部位についていって、榴弾弾を放ちながら、グラフリングフックで位置を先取りして、ぶんを生かすプレイが完成しました。本当にひどいコンシュだ。それでも対戦者の装備を持って、やること全部やるやつになったじゃん。りゅうやあべいグぐッっリングフッっを叩いようどっこい。死ね。いくら見ても武器が詐欺じゃないか。月にあうときはバトルフィールド式のバランスパッチで死体になると思いますよ。そしてかっこいい姿を見せる。グラっぷりんで上がって、 壁を蹴って超えて油断した隙を狙って暗殺だー,ーこれは本当に武器が詐欺だだから今はもう存分使ってるんです向こうも何かあるようですねあ、弾薬全部なくなった見たら弾薬を変えればできだけどさっきは弾薬がないと思って何の嘘をついたよ初めてだから知らなかったじゃないですかそして油弾も使わなければなりませんねタニオ音が抜ける威力でも音でも四4-4に受ければ買い詐欺ですえ弾を撒くクソ虫には無反応砲が薬です 本当は突撃小銃全体が先なのではないかというマインドで AK24 を聞きました今月話した理由の中で一番もっともらしい理由だった今月に映像がアップされなくて話せなかったのに蒼天マナー,ー,ーやっぱり装填していたら他の武器で吹き飛ばせるんだどん作どん作売る武器総力式処刑モーションいやなんだよこれホルホルも増水しか出ません一認証のモーションでもないのに認識票も出ないこれは1000を超えていますそれでも4キルして逃走できたので満んとか足場ゾンフンゲームこれもないと寂しいよ その他の装備は空輸するのがかっこよくてはい次の缶を受けカーリガで登場人数を増やしたんだよ戦闘機はエースコンバットのような感じでそこにプロジェクトウィングマンを追加して三人称拡大はアサルトホライズンでいくぞーこれでもかけて食べろそれ一発も出ないじゃん考えてみたらそうだね外れ。ー手が最後にこのゲームのハイライトであるトルネードーいやそれに入るのト人で入るのではないなぜならみんながここにトルネードに入ったからだー ータっっててみんなトルネードに入って今これの半分くらいがこの近くでうろついています。トルネードの中だからって攻撃もできないな面白かったけどネジがたくさんあった。